フィンランドのラウラ・レピスト19歳、映画海の上のピアニストより。最終グループの第一滑走、どうでしょう。3回転のジャンプを決めてくるのか。非常に綺麗に決まりました。いい滑り出しです。これは評価でもプラスをもらえるでしょうね。世界ジュニア今年は7位、そしてフィンランド選手権では2位に入っている選手。トリプルループこれも綺麗に決まりました。最初に2つのジャンプを決めました。これで3つのジャンプ終わりましたけど、全てのジャンプが安定していますね。はい、スピンも回転が速くて非常にいいと思います。ジャンプもよし、スピンもよし。この後はスパイラルです。非常に落ち着いている選手ですね。そしてステップ、少しこう遠くで見るとオリエンタルな雰囲気もするような、そうですね、そんな感じの選手ですね。はい、フィンランドの19歳、最終グループという、本人もガッツポーズが出ました。バランスの取れた完成度の高い演技を見せてくれました。綺麗にジャンプを決めていきました。フィンランドラウラ・レピスト、得点が出ます。まずは技術点です。30点台を初めて出してきました。技術点 34.50、 そして演技構成点は 24.68 ということで、本人も満足そうな表情ですが、トータル 59.18 はもちろんこの段階でトップに立ちました。